こんにちは、はみ肉チャンネルです。雫石のよしゃれ通り。今回、国道46号線を使って秋田の海を目指します。とりあえずピックアップした場所は112カ所。すべては回れませんが、これをベースに旅をしていきます。46号に出ました。ここから西へずっとまっすぐ行って、日本海まで行きたいと思います。その前に雫石の大好きなピザの名店を紹介します。ソウルキッチンです。覚えたけどやっぱ11時半からだな。2012年にオープンした本格ピザのお店、迫力のあるシカゴスタイルが大好きです。その他にも個性的で美味しいメニューが揃ってますのでお試しください。今日はここからスタートしました。ソウルキッチンから西へ約 10km、 道の駅雫石アメッコがあります。この道の駅には日帰り温泉が併設されていました。朝9時から夜8時まで営業しています。車中泊組には心強いですね。料金もお手頃です。泉質はアルカリ性単純温泉、サウナもあります。この時期、隣の産直も大にぎわいでした。キノコの季節ですね。天然香茸、天然舞茸、その他にもこんなにたくさんの種類が並んでいます。一人で食べるのも寂しいので購入はしませんでしたが、帰りにはお土産に買っていこうと思ってます。すいません、少々お伺いしたいんですけども、日帰りの入浴って受け付けていらっしゃいますでしょうか？はい、ご入浴ですね。はい、受けてもらっております。次に伺うところは高級旅館。日帰りなんかやってないだろうと勝手に思い込んでいましたが、調べてみたら対応しているようです。それでも信じられなくて電話で確認しました。いいとこじゃん。刺し巻温泉という看板を見たんですが、実態は発見できず。夏瀬温泉は山奥の一軒宿、当然細い山道を登ったところにあります。どんどん狭くなってるみたいですけど、また、じゃあちょっと戻って待った方がいいですね。はい、ありがとうございました。てかこの道見るのがないね。砂利道になった。ちょっと4分にしとこう。この道は怖いわ。帰り誰かとすれ違いたくないな。湖。疲れた。ここは抱き返り県立公園内。抱き返り渓谷は紅葉の名所で以前行ったことがありますが、その見事な景観と身も凍るような高所の道に途中で引き返した覚えがあります。目的地は左側です。お疲れ様でした。疲れた。日帰り入浴開始前なので付近を散策。綺麗な橋だな。
夏瀬温泉の開湯は明治37年と記されていますが、江戸時代の文献によりすでに江戸時代には温泉として利用されていたことが分かっています。2004年に一度閉鎖していますが、2005年に都忘れとして再開。再建者は有名な乳頭温泉妙の湯さん。あちらもお邪魔しましたが、気品のあるいいお宿でした。ヨーグルト、いいとこ。夜もいいんだろうなこれな。夏瀬温泉は秋田県内でも玉川温泉に続いてイオン化されたミネラル成分が多く含まれているそうです。泉質は硫酸塩泉、pH8.1 の弱アルカリ性。日帰りは大浴場のみでしたが、貸し切り露天風呂もあり、宿泊者が入浴できるそうです。浴槽の優雅な作りと外の景観が素晴らしい。夫婦で来てゆっくりするのにはこういうところがいいですね。食事も美味しそうです。地元秋田の食材で構成された夕食、それに秋田の地酒がいただけるようです。部屋は全10室、すべて露天風呂付き、豪華ですね。ゆったりした時間を過ごせました。レモン水をいただいて帰ります。帰り道がちょっと憂鬱です。運転に自信がない方は秋田新幹線角館駅から無料送迎があるそうです。電話で予約ができます。冬季自家用車は不可、送迎のみで来られます。凍結したあの道を自分で運転する自信はないですね。ありがとうございました。夏瀬温泉から西へ行くと角館がすぐ近くですが、その間に秋田芸術村ゆぽぽがあります。温泉施設のほか田沢湖ビールやわらび劇場があり、公演を行っているようでした。秋田は何もない。ちょっと見てみたいな。これが小劇場かな。まさか本当にゲーバーじゃないよな。角館は有名なので特にこのチャンネルで取り上げませんが、一軒だけ。お食事処桜の里、ここの親子丼は本当に美味しかった。比内地鶏の底力を見ました。角館から西へ移動しますが、少し北に気になる温泉があります。316号線に入りました。もうちょっとで、共和温泉って読むのかなです。共和温泉は比較的歴史の浅い温泉地で、1981年の発見、スキー場の整備後に見つけられました。泉質はカルシウムナトリウム硫酸塩泉、弱アルカリ性。いや、熊一見のどかな在地にあるとっても素朴な農家の民宿のようなお宿。地元の方から共同浴場的に利用されているらしく、いいお湯が期待できそうですが、残念です。とろみがあり石膏泉らしいキシキシ浴感が強いと聞いてきたんですが、残念。近くの別なところに行ってみます。夕方5時から1年前の口コミでは料金150円、おばあさんが一人で世話しているようです。入りたかったな。今日は温泉全滅でしょうか。今日は入れないパターンの日でしょうか。昼間入る人いないもんね、きっとね。残念だな。もうちょっと奥まで行ってみましょう。こんなところにあるんだ。
今までの雰囲気にそぐわない白いホテル風の建物が出現。いつもはあまり興味のないリゾートホテル的施設かと思いましたが、この錆びれ方は尋常じゃないな。日帰りやってるかな。源泉かけ流して書いてある。日帰り入浴営業中です。ここが私好みの超いいところでした。いや面白いな。昭和レトロな雰囲気がプンプンします。おかみさんがまたいい、飾らないシンプルな受け答えが軽快で好きでした。宿泊も対応しており、なんと座敷わらしが出る宿としても有名なんだとか。俳優の原田龍二さんも宿泊されたことで全国的に知られているそうです。いや、この館内のちょっと古い感じも大好きで。お風呂に行きましょう。おかみさんと話し込んじゃいました。お湯は無色透明で少しとろみを感じました。驚いたのはこの釜風呂。温泉が密閉された空間に放出されてサウナのようになってます。常連客が絶えない理由が分かりました。こんなところは他にありません。座敷わらしが出るのは別邸のかやぶき住宅のようです。オーブの写真がブログに載っていました。玄関の秋田犬はマスコットの大河君。大きいのに優しい子でした。散歩に来たようでそわそわしてます。宿の方が外に連れて行ってあげてました。怖いな、やっぱな。大丈夫だよな。よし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 。かわいいね。うわ、ふさふさ。めっちゃかわいいな、お前。偉いね。いいとこ見つけた。評価は分かれるところだと思いますが、私は大好きでした。他ではできない体験ができます。今日の寝床は道の駅。考えれば朝から食事をしていなかったので食堂へ行ってみます。結構でかいね。きりたんぽカツカレー、気になって頼んじゃいました。とっても美人な店員さんが持ってきてくれたものは、秋田名物きりたんぽを豚肉で巻いたフライにカレーをかけたもの。これどうやって食うんだ。これめっちゃ美味しいんですが、熱くてどうしても口に運べない。一人で食べながらあまりの暑さに足をバタバタしてました。お腹も満たされたのでゆっくり休ませていただきます。今日もいい天気です。ここにはこんな遊具が揃ってるんですね。岩手県の夏瀬温泉から共和温泉までやってきましたが、男鹿に向かう北西ではなく南西へ。小涌温泉を見ていきます。日帰りは11時からなので入浴はできませんが、築100年以上の木造建築宿を一目でも見ておきたいとやってきました。門が見えてきました。かっこいいです。しかし駐車スペースが見つからずうろうろ。結局遠くの道端に駐車して徒歩で見学しました。昭和39年、帝国石油が天然ガスのボーリング調査をしている時に温泉が噴出。
この権利が町に譲渡されたのが小涌温泉の始まり。豪農小山田家が邸宅に温泉を引き、松鳳園が始まりました。1972年には約10軒の宿が営業していましたが、今ではここを残すのみとなってしまいました。旅館の建物は国の登録有形文化財、100年以上の歴史の重みが感じられる重厚な建物です。大正時代の建築でありながら甚大な被害を出した小涌地震での教訓から耐震性を考慮。当時東京で耐震建築を研究し、その上で建てられたそうです。やっぱり時間調整してくればよかったな。泉質は世界的にも珍しい岩要素ナトリウム塩化物強塩温泉。毎分240リットル以上に及ぶ豊富な湯量を誇る源泉かけ流しです。塩分の効いた茶褐色のお湯だそうです。ホームページを読むと、誇りとプライドを持ってサービスを提供していることが伝わってきます。今回お風呂には入れませんでしたが、いつか宿泊に戻ってこようと思います。丘に入っていく前にお湯に浸かりたいので、朝9時から対応している貝の沢温泉へ。日帰り入浴は朝9時から夜7時までと長い時間対応しています。料金も600円と良心的。秋田市唯一の源泉かけ流しで、市内からアクセスも車で20分程度と良好です。しかもここのお湯が特別のトロトロ。朝からたくさんの方がいらっしゃるわけが分かりました。2016年にリニューアルされた建物は瓦屋根の和風建築。経営は秋田市の大手スーパーマーケットの社長さんだそうです。ご飯も期待できますね。素敵な山里に広大な庭園とともに宿があります。アクセスは車がおすすめですが、駅や経営するスーパーから送迎もあるそうです。日帰りの入浴ってやってますか？じゃあ一人お願いします。館内は新しいだけあって綺麗でした。対応も若い方が多いようでした。私には分かりませんが、何か神々しいものが飾ってあります。脱衣所もシンプルで必要なものが揃っており、好印象。そしてお風呂、ものすごいトロトロです。今までの経験の中でもトップクラス。露天風呂が朝日に照らされて輝いてました。立ち上る湯気がまるでダンスを待っているようです。トロトロだったね。いい朝風呂でした。すごいトロトロのお湯なんですね。ちょっとびっくりしましたね。宿泊者専用のお風呂もあるそう。ちょっとまだ色づいてないね。日帰りだけじゃなく宿泊も良さそうですね。ゼルトランペットが1997年って書いてあるけど、その他はよく読めないな。
当にトロトロだった。次回いよいよ日本海に到達、男鹿半島に突入します。